そうそうそう。さっき写真があったんだよ。あれだあれだ。さっき写真。はい、ね、うん。あれ右翼外しちゃった。2人嫌がらせにくい。しょうがねえな右翼。そこまで行く。いいですね。人が泳いでるの分かりますか。ああ、何がタンカー鉄の前から始まった調査、いまだに続いていて、それは横で引っ張られてる人がみんなと見てるんですね。調査のこともあれば、地形を見てることもありますね。ああ、やってるんだ。これ、海側の産卵地って大体どこら辺の浜なんですか。この砂浜ですね、ここら辺の砂浜も産卵地だ。この船の進路真正面あたり、はい。ええ。で産卵確認されたっていう。それを調査で見つかってます。はい。道路があって、上の方に半分だけ門がついてますね。はいはい。この道路を降りて、ここの下にいる水陸両用船車がいるんですあが、あ、はい、ここで使ってるわけ。門がシャワーですね。ああ、終わった後はそこで水かぶって、塩をするようになってます。なるほど。で、こここの辺りに見えてる建物はここ1年の間にできた建物ですね。埋め立て計画 V ちゃんの埋め立てはこの船の真正面の方向になるんですが、この方向建物がこの少し先を今この辺に作ってる状態です。なるほど。リゾートホテルいいじゃん。ちょうどいいと思いますね。本当はなきゃもっといいんだけど。はい。じゃ海兵隊のリクルートのためのプロモーションビデオがあるんですけれど、ズバリ辺野古が映ります。ああ、はい。そうなんだ。こんなリゾートで働きませんかと。なるほどね。で、これが海軍になると、インド洋のディエゴ・ガルシア島になるんですよ。ああ、そうなんだ。この上工事中の建物がありますね。はい。その建物半分プレハブのところになんか建ますしてるみたいな感じですが、これ防衛省の建物です。ここベイブ室ですけど、この建物だけは日本政府の出先機関です。で、ここの海の上で私たちが都市行動をやってた頃は、役人どもがここから双眼鏡か望遠鏡かしませんけど見て、海の上に作業船にもっと強行でやれとかそういう携帯電話かけてたんですね。で、作業船の上から携帯電話の声でやるんですか無理ですよなんて声が聞こえたりするわけです。現場に来る人たちはね、仕事もらった会社の下請け孫請けいうところから高みの見物してる人たちはそれがわからないんですね。で、ちなみにその横手のところから大臣とか来た時にはここから海を見下ろさせながら防衛省の役人が説明するわけです。で、沖縄のマスコミの人たちここのことをビッグヒルなんて呼んでます。大体この辺が埋め立ての端っこになります。この辺に海面から10メートル高さ壁がドカーンとできて、船の進行方向、これぐらいの方向。
あれ毎朝8時に、あはい清浄機の歌と君が代の歌流れて、旗が上がるんですが、ここから出ていった兵士が戦死すると、半旗になります。事故死とかの場合だと半旗にならないですね。